私はですね、今のモーニング娘。でちょっと推してる子がいまして、それがね、意外かもしれないんですけど、鈴木、はい、出ました、鈴木、私推してます。もちろんね、その他のメンバーも頑張れって思うし、応援してるんだよ、モーニング娘。っていう今のね、モーニング娘。応援してるんだけど、なんといっても鈴木、うん、私鈴木推してます。はい、そうなんですよ。もう鈴木ね、私ね、いいと思います、本当に。まあね、自分のキャラクターをあのメンバーの中で一生懸命自分の個性を生かして、どういう風にいったら自分のキャラクターを生かせるかっていうのに、まあ、頑張ってると思うんですよね。そしてね、あの子ね、何がいいってね、マイペースなんですよ。どんな時もマイペース。そしてね、あのエピソードがありまして、あの去年のね、年末の FNS 歌謡祭、あれに私たち、あの現役モーニング娘。と、まあ、ドリームスのメンバー、まあ、ミックスでこうなんかこう一緒にコラボっていう感じで出させてもらってね、それ の、 あのリハーサルがあったんですよ。そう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 。そしたらですね、あの中澤優子、誰もが怯えるじゃないですか。なのに、あの中澤さん、私ここ通るんでどけてもらっていいですかみたいなことを言ってたんですよ。私、こいつは何なんだと、正直もう何者なんだと思って、どぎも抜かれまして、ズキンってもう衝撃を走ったんですよ。そっからちょっとこの子って何者だと思いましたね。もう堂々としてるんですよ。でもゆうちゃんも、ああこうしてこうしてみたいな普通に受け答えしてて、あの中澤優子にね、動じず堂々としてた鈴木にちょっと私が惹かれて、みたいな風に思いまして。